こんにちは、はじめしゃちょーです。今回の動画はですね、いろいろご報告があるんですけれども、ちょっとびっくりするというか、びっくりするようなお知らせがあるかもしれませんが、ちょっと実はこういうことがあったよっていうので、もしよかったら聞いていってください。私はじめしゃちょー、YouTube で活動してる YouTuber なんですけど、やっぱり活動の範囲がいろいろ広がって、いろんなことをやっていく上で、一人だとできないことも多いので、会社にして YouTube 活動をしています。なので、はじめしゃちょーは今一人じゃなくて、この4軒のお家を管理してる管理人の大地とか、後輩の健介とかに手伝ってもらったり、はじめしゃちょーの畑、今は休止してますけども、はじめしゃちょーの畑のメンバーに、このメインチャンネルを手伝ってもらったり、サブチャンネルを手伝ってもらったりとか、あと裏方で編集してくれるスタッフとかがいたり、本当にいろんな人にサポートしてもらって、今、会社というか組織として YouTube やってるんですけれども、その中の一緒に働いている仲間の一人が辞めることになりました。俺の会社を辞める人、この人です。どうぞ。失礼します。失礼します。誰ですか？ジョン・レノと申します。ジョン・レノ。はい。ジョン・レノさんです。はい、ジョン・レノです。実はですね、このジョン・レノという男、はじめしゃちょーと一緒に働いてます。いや、でもジョン・レノをさ、知ってる人からするとね、びっくりすると思うんですけど、知らない人のために、知らない人もひょっとしたらいるかもしれないから、一応ジョン・レノ説明、犯罪歴、あ、間違えた、ごめん、間違えた、前科、犯罪歴、間違えた、前科、違った、間違えた、ごめん。経歴というか、何をしてる人だよっていうのをちょっと教えていただけると。でも、この状態を知ってる方少ないと思うんですけど。あー、そっか、はい。そもそもジョン・レノっていうものを知ってるのかな、皆さん。あー、そうだ、ちょっと、一回、お手洗い、あ、一回いいですか？一回お手洗い、ちょっと、トイレ行きたくなっあ、て、トイレ、すいません、一回、お気遣全いありがとうござ然大丈夫います。すいでません、す。実はですね、はじめしゃちょー、裏方というか、顔を出してないスタッフもいるので、その中の一人がね、あの人だったんですよね。これ本当にネタとかじゃなくて、ガチで、実はずっとね、働いていました。まあ、詳しい話とかさ、なんで辞めるかとか、直接、この後いろいろ話してみたいと思うんですけども、まずもうこの時点でびっくりですよね、彼のことしてる人は。彼のことしてる人は、はじめしゃちょーとそんなつながりがあるんだって思うかもしれませんけれども、毎日うちに来て一緒に働いてたんですよ。あ、帰ってきたかな？いっぱい出た。いっぱい出た。いっぱい出たか。あ、ジョレのお帰り。あ、残念なです。なんか、雰囲気が変わった。もともとこれですあー、けもど。ともとこれ、すいません。いや、ジョレのさん、本当に、どれくらいうちで働いてましたっけ？初期からやな。初期から？多分ちょっと違うな。大学生の時かな。ちょっとは、それ違う。はじめ社長が大学生の時からやいやー、いなかった気がするな。ジョンさん、多分3年前ぐらいかな。3年前ぐらいか。3年前ぐらいから実は一緒に働いてて、本当にお世話になりました。ええよ。ええやで。ありがとうございます。うん。かまへんよ。あ、いや、こちらこそ本当に。本当にすそうみなったな。ません。いや、こちらこそ。何笑ってる？あ、先生、失礼しました。ごめんなさい。なんか面白いこと言ってる？いや、先生、言ってないです。まあ、この感じだったら多分見たことある人いるんじゃないかな。ジョン・レノの、覚醒後の姿です。元からこれであ、本当か、ごめんなさい、間違えました。なんか勘違いしてて、いろいろごめんなさい。話が噛み合わんあ、ごな。めんなさい、本当に。おかしいですね。3年間ぐらいの付き合いだと思うんですけどね。ちょっと真面目な話できないので、一回トイレ行ってみましょうか、一回。さっき言ったけど、大丈夫です、もう一回。もうまだ？ひねり出しましょう。だ？ひねり出しましょうか、一回。はい。あ、お疲れ様。すいません、お待たせしました。はい。というわけで、ジョン・レノさん、実は3年間、はじめしゃちょーと一緒に働いてます。知ってる人いるかな？チョコレートスモーカーズとか。はい、もともとグループ市場でやってて、今の世代の方知ってるんですかね？チョコレートスモーカーズ？はい。何年前だっけ、あれ。
れもう6年前とか6年前かもうそんな前なのか、はい、2017年に活動してたんで。そっかー、うわ、じゃあ前から YouTube 見てる子たちは多分知ってるかもしれないけど、最近 YouTube 見たよって人たちはひょっとしたら知らないかもしれないんですけど、チョコレートスモーカーズとか、あとソロでも活動してたよね、しばらく。そうですね、ソロの活動期間の方が長いんですけど、うんうんうん、まあ、でもそのチョコレートスモーカーズというグループ活動が一番こうなんですかね。いや、そすごいめっちゃ人気だったっすよ。いや、バーンってきてて、突然彗星のごとく、はい、バーンってきていろいろね、あったんですよね。はい、はい、いろいろありまして、はい、まあ、いろんなイメージがあると思うんですよ、ね、はいはいはい、いろいろあって、はい、解散になってで、まあ、個人で YouTube 活動したりとか、うんうん、まあ、いろいろ転々としてて、うんうん、約3年前に社長の下で働かさせてもらってました。はい、そうなんです。実はジョン・レノとはじめ社長つながりがあったという、動画もたまに出演させてもらってました。ごく稀にね、本当に1回か2回か。最近だと8番出口のリアル8番出口の動画で一緒に出てもらったのと、はい、昔何から出たよね、あの前のお家だった時。はい、あのカルボナーラを混ぜて最強のカルボナーラを作ろうみたいな、なんか なんだっけ。そう、ネタしょぼね。実はこのジョン・レノにはじめ社長が3年前だね、誘ったのがちょうど3年前ですね、うん、実は3年前にはじめ社長からジョン・レノにちょっと一緒にやらないかというか、はいはい、仲間になってちょっと協力してほしいっていうのでお仕事に誘ったっていうのがあります。なんでジョン・レノを誘ったかっていうと、すごい3年前なんか悩んでた時期があって、はじめ社長のメインチャンネルの活動もしてたんですけども、まあ、今は休止してますけど、はじめ社長の畑のチャンネルで、はじめ社長の畑がグループチャンネル、メンバーがいてみんなでやるチャンネルだったから、なかなかねメインチャンネルで一人でやるチャンネルと全然違ってて、やり方とかどうするべきかとか、人もねメンバーとかもたくさんいるからいろいろ悩んでて、両立にすごい困ってて、なかなか一人でメイン、あとゲームばっかりやってるサブチャンネルとか3つをこう自分が先頭に立って回すのがもう多分物理的に限界に感じてた時期があって、そこでやっぱり昔グループチャンネルでまとめ役やってたんだよね。一応あのキャラクターなので、はいはい、リーダーって感じはやってないんですけど、まあ、裏ではまとめ役というか。なるほど。あ、間違えました。間違ってないか、間違ってないか、ね、それそうなんですよね。グループ YouTuber をまとめて大変だった時期とかも、辛かったこととか頑張れる秘訣とかいろいろノウハウがあると思って、畑のプロデュース面というか、実は畑関係ですごくいろいろお世話になってた。主に裏方だね。そうです、もう完全にサポートというか、うんうん、第三者目線から補助させていただくっていう立場でした。いや、本当じゃない、プロデューサーでした。いやいや、いや本当にもう全然本当に大したことしてないです。すごい俺は助かりました。いい、本当に、まあ、リーダーがほら大地くんとか洋平くんとか言うけど、はい、やっぱどうしてもみんなの中ではじめ社長が中心だっていうのがあるから、うん、こうみんなよく頑張ってくれてるんだけど、こうしましょうとか、うん、こうありましょうっていう指示出しが多分難しいと思うんだよね、はじめ社長がどうしてもやっぱ先立ってるから、はい、その難しいところでやっぱジョン・レノが来てくれて、みんなをこうサポートしてこうしたらいいんじゃないですかとかアドバイスしてくれて、ね、道を作ってくれたっていうか、まとめ役のサポートになってくれた面があって、とてもお世話になってましたと。第三者目線からなんかこう調整していくじゃないですか、うんうん、っていうのを、まあ、社長と相談しながら、こう何ですかね、中間間にいるみたいな、うんうん、畑と社長の間にいる人物みたいな感じでやってた程度というか、うん、いやいや、もうそれがね、なんか周りをまとめる仕事って裏方じゃないと務まらなかったのかなって思う部分もあって、確かにメンバーじゃないからこそ、そう、うん、その距離で話せることがすごい貴重な存在だったかなと。いや、こんなパンチのあるキャラクターなんで本当は表出てブワーっていきますけど、畑に入るわけでもないし、うん、入ってなんかメンバーの一員になってほしいわけでもなくて、別の視点からジョン・レノのその才能というか考えをもらいたかったので、はい、3年間裏方としてやってました、はい、で畑が今一段落して無期限休止に入って、で最近は主にメインチャンネルの編集のサポートとか、あとなんか企画のいろいろアポ取りとか、なんかいろいろメインチャンネル周りを手伝ってもらっているという状況です、はい、どうですか今働いてみて。働いてみて、いや本当に感謝しか残ってないというか、
いやいや、そんな、いや本当に、もうもちろん楽しかったですし、もうこうやりがいもありましたし、何よりも感謝しか残ってないですね。これもなんかあれです、本当にでこれむずいなこのあの動画だからとかじゃなくて、はいはいはい、本当に感謝してます社長には。やめないで！ちょっと待ってください、一個聞かせ、まあ俺は聞いてるんですよ、もうすごい相談しちゃって決めたんですけども、はい、どうしてまたやめようという決断になったんですかね。まあ一番の原因は今娘が一人いまして、うんうんうん、でその娘がもうすぐ小学生になるんですけど、うん、まだもうすぐってわけじゃないんですけど、でこれから小学校中学校入るにあたってやっぱり決まった場所で長年住み続けたいなっていう思いがあって、うん、それで今は静岡に住みながら一緒に働かさせてもらってるんですけど、やっぱ10年後を想像した時に、うん、でこれ社長の10年後が心配とかそういうことでは全くなくて、俺10年後どうなってるんかな。いやでもまあまあ、え、多分やめてんのかな、わかるマジで全く俺も分かんないの、はい、やばい、今言われて10年後自分のこと想像したら本当にごめん、なそうだわ、はい、ごめん、多分保証はできない、うん、死んでると思う。いや確かに今のペースで仕事やってると死んでます。いやいや、僕の場合子供がいるんで、うん、そういう10年先とか20年先のことを考えた時にやっぱり静岡ではないんじゃないかっていう結論に僕は至りました、うんうんうん、本当に静岡3年住んでて、本当に静岡めちゃくちゃ大好きなんですけど、あの一緒に仕事する前は静岡じゃないところにいたんだもんね。はい、もともと関西出身、出身は関西で、誘われた時は福岡県にいて、バンコク、福岡、あ、福岡か、福岡か、九州にいたのか、九州にいて九州で誘われて、でそこから静岡に来て3年住んでて、でそのセブから、違う、あ、待って、福岡、福岡か、ごめん、だからその静岡めちゃくちゃ好きなんですけど、うんうん、ただその社長がいない静岡にこう本当にあれですよ、静岡好きなんですけど社長がいない静岡だったらちょっと別のところの方が価値があるというか、うん、なんかそれはちょっと難しいですけどね。でも俺からすると嬉しいな。もともとは社長もちらっと話してるんですけど、うん、まあ、将来的には、まあ、例えば関東とかでお仕事を続けたいなと思ってて、うん、あと 2,3 年お世話になれたらと 思ってたんですよ、うん、でも娘が小学生 1,2 年とかなったタイミングで転校さすのが、うん、小学生の転校ってちょっと目立つというかね、はい、幼稚園の時はさ、まだその俺も全然記憶ないから分かんないけど、はい、わちゃわちゃわちゃっとしてるんだけど、はいはい、小学校ってやっぱ友達とかさ、うん、決まってくるじゃん、はい、クラブ活動とか、うん、誰々ちゃんとか誰々くんのお家が近いとか、うん、転校ってちょっと目立っちゃうというか、うん、娘の環境を大きく変えちゃうもんね、はい、しかもこうジョン・レノの娘という、あ、ちょっと、あ、そうか、そうか、いや、それでも一言じゃないのよ、はい、俺も娘とか息子ができると同じような悩みになりそうだから、すごいね、理解はできると思う、はい、僕の場合は過去にもいろんな炎上とかもあるんで、いやいや、ジョンさん三股してます。いやいや、言わんでいいの。あ、そっか、ごめん、間違えた。僕、今僕の話なんですけど、そっか、ジョンさん、言わなくていいですよ。そうだね、そうなんで、その、まあ、そういった娘を転々とさせるわけにもいかないなっていうので、うん、ちょっとこのタイミングで今後10年、20年住む場所を決めたいなと思って。なるほどですね。それがちょっと僕の中では静岡ではなくて関東の方っていうのを今考えてて。なるほどですね。で、まあ、そこを相談して、うん、まあ、今のタイミングでちょっと辞めさせていただこうという。ちょうど去年の年末に畑が無期限活動休止になって、はい、いろいろこうまさにこういうジョン・レノみたいに新しいことを始めようってするきっかけにもなるし、はい、俺自身もだし一緒に働いてるみんなも一旦こう先を見つめる期間に入ってる、はい、タイミングだと思うから、すごいいいタイミングというか、うん、春っぽいよね。畑の活動で自分も突っ走ってきたので、うん、一緒に皆さんと一緒に、うん、いや、そうだよね、うん、映ってないけど本当に畑で頑張ってるんですよ。、ね、本当に裏の支え人としてよくみんなをまとめてくれてたなって、ね、本当に僕も感謝してます。本当にとんでもないです。で、いつまで、やめないで、やめないで、どうぞ。本当にいつから YouTube やってるんだっけ。いつからだ、いやでも社長ほど昔ではないですけど、僕も18、19からやってるんで9年とか。やっば、社長でも
今11年。そもそもジョン・レノが初め社長と一緒に働いてたこと自体、本当皆さんびっくりしたと思うんですけど。いやそうですよ、うん、そもそもこのタイミングで言うんだっていう。あ、僕からしたら。なるほどね。で今までもう3年間、まあ、一応話し合って、うん、まあ、言わずに裏でサポートさせていただくっていう話になって、はい、ずっと言わないでいたじゃないですか、うんうん、なんで今 言おうと思ったんですか。いやもう本当にこの動画さえ撮らなければもう全く知られなかったというか、うんうん、知られずに済んだというか。 いやそれはやっぱりジョンさんが働いたというか、ジョンがここで頑張ってたという記録を残していいんじゃないかなって、はい、本当純粋に思っただけで、はい、なるほど、はい、じゃあ最初から言えよと思うんですけども、あのいいですか、いいですか、あの一緒に働くまでそんなに連絡頻繁に取り合ってたわけでもなかったから、確かに仲良かった YouTuber 同士ですってわけでもなかったから、うんうん、あの怖くてジョン・レノさんのことが本当正直ね。いやそうですね、まあ、イメージ、そういうイメージありますもんね。そうですね、もしその才能だけを買って一緒に働こうって入りました、はい、初日ジョンさんよろしくお願いします、2日目おいっていう可能性も、まあ、確かになきにしもあらず。社長からしたらそうですもんね。そうなんです、いつ何がこうどういう裏があるか人って分かんないから、確かに結構慎重にいる時は悩みました、はい、そこはご賢明な判断だったと思います。いきなりジョン・レノが初め社長の畑に加入しました、はい、バーンすごいわーバーンなったら本当になんか取り返しのつかないことになりそうだから、まあまあね、ちょっと様子見って意味も込めて、はい、ここ伏せていいんじゃないかなっていうのを一応ジョン・レノとも話してやったんですけども、はい、僕も納得して、はい、いました。ですね、3年間暴力振るわれませんでした。よかった、ノーバイオレンス。めっちゃいい人だなっていう印象が、本当に気も使えるし人の話もちゃんと聞くし、すごい素敵な人だなっていうのは本当にこの3年間で身をもって感じました。いやそう、社長にそう言っていただけて、しかも最初の頃僕も畑の方にいたんで、うんうんうん、一緒に仕事はしてるといえどこう離れてる時期もありましたね。そうだね、畑に出てなかった時期とかもあったから、うん、そんな頻繁に会うわけでもなかったね、うん、いつ頃からご信頼をいただけてたんですかね。いつからだろう。でもなんかそういうのってパッと切り替わるものじゃないから、うん、本当に日々の積み重ねとか、あすごい真剣に考えてくれてるって感じたあたりだったかな、はい、それがいつ頃かっていうのはちょっと分かんないけど、うん、本当に徐々にこれジョン・レノ期待来てるわってあれだな本当に。誰にも言ってないの、このはじめ社長と働いてたっていうのは。3年間本当に家族と、うん、その本当に言わなきゃいけない人、はいはいはい、そのいろいろお世話になってて、うん、もうこれは本当にこの人には言わないともう自分の人生的にもダメだなっていう人にしか言ってなくて、うんうん、もう信頼できる人ね。本当に薄い関係値の人にはもちろん言ってないんで、うんうん、その人からしたら空白の3年間です。本当に言ってないんで。刑務所にいましたで思われるかもしれないもんね。いやそう言えないってことだから。そうでその最近どうしてるみたいな、はい、どこに住んでるの。僕もいやまあまあまあ、あまあまあ元気にはやってるけど、そうだね、別に住む場所とかもあんまりこう言わないようにしてないですよそしたらもう危ない仕事やってるのだね。やばい密輸業者か執行猶予付きであの雲隠れしてるかどこかに密告して別の国行ってるか工作員とか、ね、と思われてたかもしれないです。そうだね、言えないとねそうなるね、うん、これはもう言わないでおこうって決めてたんで。それは本当にありがたいね。どこから漏れて変な噂だったかも分かんないからね。そうですね、いやそれ本当にありがとうございます。いやいや我慢してくださって、でもこの動画を機に言えるようになったね。いやそうです。いやでもそんなにこう大っぴらに言うつもりはないんですけど、うんうんうん、まあ、でもそのまあそうですね、知り合いの方にも今後言えるようになったので、本当にそこは感謝してます。ああいえいえ、いや本当にこういう機会を作っていただいたのは本当にありがとうございます。感謝の思いもある反面、いや本当に出す、これメインチャンネルです、ね、メインチャンネルです、もちろんです。いやこれ大丈夫、そもそも知らないじゃない、あそもそもジョン・レノを知らない人からすると、うん、もう知らない人が実は働いてて辞めるみたいな、こう何の動画みたいな、何ない。いやでもジョン・レノは多分知ってる人多いよ。知ってる？本当ここ最近見た人とかはまあまあまあ分からないかもしれないけど、本当に YouTube 好きで昔から見てる人とかはもうジョン・レノのことは絶対知ってるよ。確かに知ってる人からしたらめちゃめちゃ意外、いや意外っていうかびっくり。一緒にまさかの仕事をしていて、はい、言った途端辞めるという、はい、何月までちなみに一緒に働いてくれるんですか。今日は3月の中旬とかです。そうです、3月ね、3月上旬か3月か、だからもう3月
末には、うんうん、もうバンコク戻らないじゃない、バンコクに行ってなかったんです。あそこ元々ね、はい、元々なかった、うん、ってことはまあ4月から静岡を出て、はい、ニューカレドニアの方で行かないから、あ行かないから、と関東の方、関東の方、そんななんでそんな海外に行かせたがる、静岡を出るとそういう機会もないかもしれないから、お酒でも飲みましょう。喉越し生です。お酒入ると急に暴力かかるとか一緒飲んだこともあるじゃないですか。あ、そっかそっか。ちなみに豆知識情報なんですけども、ビールってグルテン入ってるかどうかわかんないんだけど、なんか麦ってイメージない。なんですけど、のどごし生って俺調べたんですけど、これビールじゃなくてホップっていう、これは小麦粉は入ってない、グルテン入ってないビールらしいです。飲めると。飲めます。はい、お疲れ様です。ジョンって今何歳だっけ。今年28になります。 28? 28。あ、28。そもそもこう誘っていただけるなんかもう思ってなかったですし、もう急に福岡の方で普通に仕事したら、うん、ツイッターの DM でなんかジョンルのラーメン行こうぜまあそうだったね、ちょうど3年前の春です。いやそう、多分悩んでたのよ。組織として YouTube やることになるなんて思ってなかったから、勢いでやってみたものの畑とか、行き詰まったり分かんないことが悩みがあったから、グループ YouTuber 誰かけど、みんな忙しそうだなと。フィッシャーズとか東海オンエアとかリーダーとかいると思うんだけど、忙しそうだなって思って、はい、ここに相談するのもちょっとなんか申し訳ないなと、うん、じゃあなんか辞めちゃったとか解散したグループ YouTuber いたかなと思って調べてて、はいはい、あ、そういえばチョコレートスモーカーズいたなと思って、お、はいはい、あれでもなんか暴力何かあって、まあはい、解散したような記憶があって、はいはい、あ、じゃあそこにいるまとめ役のやつとか暇なんじゃねって言って暇なんで、あの時間あるかなと思って、あ、まあはい、時間あるかなと思って、はい、で除名に連絡したっていう。え、他に候補は思いついてなかったんですか。僕なんかよりもこう優秀な方、しかもこう過去にそういう何ですかね、マイナスなイメージがない方おられると思うんですけど、なんで僕だったんだろうっていうのは未だに。でもほら同じような経験を、ベクトルは違えどさ、はい、バイオレンス、バイオレンス、だスリーラブ、スリーなんかその挫折というか苦しい状況を知っている人の方が俺は強いなと思って、そういう致命的な周りからの見え方のダメージとか、なんかネガティブな状況に置いて頑張れたり、何をすべきかっていうのをノウハウとして経験がある人ってめちゃくちゃ強いなというか、炎上するってそもそもきっと注目されることが前提にあるから、注目されてることが、はい、そこでその炎上ダメージを負った状況をシェアできるというか共有できる部分は他の人にはないなと思いました。それで暇そうだし僕だったんですね。そうだね。なるほど。ちょうどその時も次の仕事を悩んでた時で、うんうん、これも一つ運命かなと、ご縁かなと思って。え、うちに来る前は他になんか仕事してたの？あ、そうです。仕事してて、時期的にコロナの時期で、ああそっかそっか。なんか仕事もうまくいかない時とかもあって、うんうん、その時にお誘いいただいたんで、これはもうぜひということで、うん、すぐ行きましたね。いや、もう突然びっくりした。ベネズエラからすぐ来る。住んでない。あ、そこかやって、福岡か。マジで結構寂しいんですよ。いや、本当ですか。いや、本当に本当にやっといなくなる、うん、じゃないいやいやいや、でかいですよ。長年 YouTuber をやってきた人はソロでやってたらもうでかいと思うんだ。はい、うんうん。ある程度そのなんかソロのさ、大変さとかも、いや、いや、あの次元違うって。いやいやいや、本当に遊んでるだけ。いやいやいやそう、なんかね、本当に社長、自分をそのまだ自分がどれだけの推しとかって自分で分かってないですよ。だがそこがいい。だがそこがいい。でもこう本当に3年間そばで見させてもらって、やっぱすげえなって毎日思ってました。ジョンさんはね、でも娘がいるじゃん、はい、ジョンは、家族は娘とジョンと以上。え、いや、そうです、あの2人家族で、2人か、そっか、はい、大変そうだなと思って。いやいやいや、見てた。男で一つで娘さんを、そう、一応シングルファーザーというので、で3年前だから、
娘さんがまだまだ小さかったですね。もうおぎゃーの時は、ね、おぎゃーぐらいでしたね。そうだからもう多分その子供がすごい大変な時期に、はい、いやむしろ一人でよくやってたなと思って見てた。いやいやいや本当にむしろこうもう支えられたというか、もうそのお世話になってばっかりで、撮影で一緒に同行させていただいてて、急に保育園から電話かかってきて、はいはいはい、娘が熱出して、うん、もうすぐ帰らないといけないとか、うん、まあ、そういう時も皆さん快く行っておいでって言ってくださったりとか。そうだね、だって娘からすると家族はジョンしかいないからね、代わりはいないから、そこは言ってあげないとね。何もこう皆さんこう嫌な顔せず、もうそういうところもサポートしていただいて、もう本当にもう僕の方が支えてもらってばっかりで、いやいやいや、でも本当によく頑張ってるなと思って。いや全くです。これおもろい話があって、はい、うちの母ちゃんもさ、ジョン・レノのことを知ってて、はいはい、娘さんほらお仕事来てるときさ、はいはい、やっぱ保育園とか保育所に預けるしかないじゃん、はい、俺が軽い気持ちで、いやじゃあさ土日とかそのうちで遊ばせようぜって言ったのよ、はいはい、母ちゃんに、はい、そしたらダメだって言ってそんなちっちゃい頃から女の子をうちの会社全員男じゃん、はい、男ばっかりの空間に行かせると、うん、なんかその価値観、あ、男ばっかりの空間に慣れちゃうと、はいはい、なんかやっぱ教育上まずいんじゃないかって言われて、絶対ジョンさんの娘さんは呼ばないでって言われて、はい、あんたらみたいなバカと一緒にいたらバカの男と一緒にいたらおかしくなっちゃうって言われて、あのこの3年間1回も娘さんを職場に呼ばなかったね、はい、あそうです、確かにそうですね。そうお休みの時に遊んでもらったりとかはあったんですけど、うんうん、仕事場で男だらけの空間には娘さんは呼ばなかったから。そうでしたね、よかったね、狂わなくて。いやいや、まあ、どうする、ホスト狂いとかになったら。いやいやいや、まだその心配は、はい、あ、まだ大丈夫か。まだまだなんで、だからもう本当にそういう娘のところでも本当にお世話になって、本当にね、もう支えてもらってばっかりで、もう本当に感謝しかないです。いやいや、とんでもないです。本当にありがとうございました。いやいや、やめないでジョンさん、やめないで。いやいや、ふざけてる、ふざけて言ってるやん。いや、ふざけてないって。ふざけてる時の顔やん。結構ガチ、まあ、本当ですか。結構ガチ。でもそう思っていただいてるならめちゃめちゃ光栄ですけど。俺マジ大地くんとかにもポロッと言ってるのよ。うわジョンマジでやめるんかみたいな。いや、それいや、なんかマジで本当に動画とか関係なく、いや僕の前でジョンさんやめないでとか最近言ってくれるじゃないですか、うん、いやもうまだ言ってるわと思って。いやいやガチガチガチ本当に。いや本当ならめちゃくちゃ怖いです。めっちゃやりやすかったよ本当に。ありがとうございます本当に。いや本当にありがとうございます。でもこれでコラボできるね、このうちの会社を辞めてからも確かに今まではね一緒に動画撮ったりしたら不自然というか。そうだね。いやなんでジョン・レノみたいな、はい、ようやくこれでジョン・レノとはじめ社長の関係が明らかになったと。え、なんかあったら呼んでいい？いや、もう、まあ、もちろんそこはもう全然いいですけど僕は。え、はい、質問です。あ、はい、ジョンさんはこの後どういう仕事をしたいんですか？あ、この後ですか？はい、やっぱりこの後も海外に行って工作海外行って行ったことないし、この後のお仕事は何するのかなと思って。このまあ、いろいろ考えてはいるんですけど、ジョン・レノ活動はするの？ジョン・レノ、あ、YouTuber、 YouTuber として。いや、めちゃくちゃ悩みますね、うん。まあ、というのもこの3年間本当に自分が余裕がある時にしか活動やってこなかったんで、うんうん、本当に第一優先はもう社長の会社のサポートっていうのはもう、いや、まあ、そこだけはもう絶対にブレちゃいけないなと思って、本当に数ヶ月に1回ぐらい動画作ったりとかしてたんですけど、うん、いや、いざそれを1本で子供を育てていくってもうめちゃくちゃハードル高いなと思ってて。そうだね、波がある仕事でもあるしね、はい、だからもう社長みたいにもうそのなんですか、トップの大安定 大金持ちみたいな。いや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 、社長みたいにとか他のトップ YouTuber の方みたいに安定してればそれ YouTuber 一本でも家族養っていけたりすると思うんですけど、そういうこと正金さんとか、うんうんうん、ただ僕みたいなもんは YouTuber 一本だけじゃちょっと心配というか、もう本当にやるなら相当な覚悟を持ってやんないととは思ってます。そうだね、始めると定期的に更新しないといけないからね、うん、はい、動画とかやるとしても何かお仕事しながら、まあ、本当にお休みの空いた時間に活動しようかなと思うんですけど、うん、まあ、ただその休みの日はやっぱ子供との時間使いたいしとかいろいろ迷います。そうだね、難しいね、はい、まあ、今は
その仕事というよりかは10年20年住み続けられる場所を考えてるって感じですか。でもそんな具体的にはまだ決まってはないです、ね、なるほどね。誰が知りたい、大丈夫。いや純粋に何するんだろうと思って、この後純粋に社長の質問として、やっぱジョン・レノっていうやっぱインフルエンサーとしてのパワーも、はい、あるわけじゃん。いや、まあ、大なり小なりね、まあまあ、はい、うん、それをそうこの先使っていくのか、そこを伸ばしていくのか、うん、もう全く別の仕事に就くのかなっていうのはふと思った。本当にやるとしたら一人ではやんないと思います、うん、今までソロ活動もしてきたんですけど、うんうん、やっぱりこう誰かと一緒にこう常にコラボしながらとか、うんうん、グループ活動が一番こう自分の中では納得してきてたんで、うん、やるとしても、まあ、誰かとやるのかなって僕は思ってて、だからこそ本当に社長まあ一人じゃないですか、うんうん、基本は、まあ、スタッフさんいるとはいえ、うん、だからそこ本当にすごいなと思って。いやそうね、一人でやってるように見えて裏で本当にいろんな人に支えてもらってるからな、まあ、とはいえ演者としては一人でやられてるわけじゃないですか。もう最近なんかコラボとかもあんまりやってなく、確かに一人でここまで第一線でっていうのがもうすげえなっていう。去年ねコラボ1年間禁止しちゃったから、うん、尖りすぎて、うん、戻れに戻れなくなったそんなことはないんだけど、な徐々にねコラボしすぎたいわけでもないし、したい、うん、したいしたい、本当に人による。ああまあ、いやでも日本語うまいね。だから日本人ずっと日本にしかいてないんですよ。そっかそっか。 YouTuber 経験をしてる人は本当にでかかった。やっぱりみんなそのはじめ社長の後輩とか、はい、友達とか、はじめ社長の何かみたいな人が多いけど、うん、その中でもほら完全にジョン・レノとして活動してることもあったから、はい、すごいね、いろいろインスパイアというかいい意味の影響をたくさん受けたね。本当ですか。なんかもう自分でももっと畑のあの時もっとできてたとか、今も社長がサポートしててもっと できたことあるんじゃないかっていうのは思ってて、そうでも畑をさちゃんとこのままじゃいけんってなって、はい、一旦ちゃんと無期限止めましょうっていう相談もジョンにして、はい、めっちゃいろいろ話して一旦止めましょうっていう結論に至ったから、はい、そういうなんか大事な話もできる良きパートナーだったなっていう。いや僕がいたからこうそういうことになってしまったこともあったんじゃないかなっていう、こう本当に良かったんかなっていうのは。助かってたよ、ちゃんと止めるべきところは止めてくれてたし、攻めるべきところはちゃんと攻めさせてくれてたから。いやだから僕もちょっと出しゃばりすぎたところもあったんで。いやいやいや、それぐらいちゃんと流されない人の方が裏に一人いるのは大きかったですね。僕も本当に今まで同じ環境で3年間も仕事したりとかやってきたことなくて、うんうん、本当に今まで半年で辞めたりとか、うん、もう1年以内に転々としてきて、で社長との仕事が初めてなんですよ。あ、そうなの。こんなに長く続いたことが、うんうんうん、それは良かった。なんで多分こう本当に、まあ、社長だったからだし、本当に畑の方とか他のスタッフさんが本当によくしてくれたからここまでやってこれて、いやもう本当に感謝しかないです。めちゃくちゃいい会社でした。いやそんなことないです。本当みんなはじめ社長のわがままに付き合ってもらってるだけだけど、そう言ってもらえると嬉しいですね。そうしたいんよみんな多分。いやそれだと嬉しいけどな、はい、そうしたいなと思える人でした。いやそれは嬉しい、とっても、まあ、YouTube とか芸能の業界に第一線まで関わったことないんですけど、うんまあ、その中でもいろいろな人と一応関わってきてはいたんで、まあ、いろんな人見てきたんですけど、やっぱり、まあ、社長のすごいところってなんかこう本当に動画と動画外の差がない。まあ良くも悪くもだね。いやまあ良くも悪くもどうなんだろうそこは。プロ意識がないんですよ。いやそれがいいって僕は思ってて。ジョン俺もそう思う。いや本当に、いや多分ねこればかりはブレちゃいけない部分だなと、はい、自分でも思ってる。多分いろいろ考えてるとは思うんですけど、うんまあ、そこを見せないというか、もうずっとなんかヘラヘラして いい意味でね、めっちゃもうニコニコしてもうなんとかやろうぜみたいな、挨拶しようぜとか、誰よりもみんなのことをこう楽しませるとか、一番疲れてるだろうにこう、まあ、どんな撮影でもみんなのテンション上げてくれて、まあ、僕もスタッフ含めて本当にテンション上げてくれるシーンがたくさんあって、撮影で他のスタッフさんと関わるとき、うんうん、こっちのスタッフじゃない他のスタッフさんと関わるときも、まあ、その人たちにもなんかこう気を使って面白い
ようにこうテンション上げるように立ち振る舞ってるのを見てたりとかして、もうすごい、めっちゃ褒めてくれる。いやいやいや、お互いの株上がっちゃうんじゃないですか。最近もコラボもしてないし、うん、社長のことをこう評価というか、評価ってそんな言い方あれですけど、うん、こう社長のことを裏側を言って言う人っていないじゃないですか。まあそうだね、そうだね、まあ、確かに確かに。そういうのって自分で、いや僕はその動画外でもスタッフさんに気を配ってますとか自分から言うのも違うじゃないですか。ザザザザザ、僕は動画外でもスタッフに気を配ってます。自分で言ったら、あ、そっか、自分で言うと違うじゃないですか。そうか、自分で言うとおかしいもんね。そう、だからまあ僕が今できることって、社長と一緒に働いてきて、うん、こういう人だよっていうのは、まあ、伝えることも僕はできるんで。そうだね、そうだね、3年間働いてるから、ジョンにしか見えなかった部分とかは、はい、せっかくだから聞いてみたいことあるね。もう今お亡くなりになられてますけど、うん、その志村けんさん、まあそれね、芸人でいう志村けんさんがもう大尊敬してて、まあ、そういうのでキャラクターとかもやったりとかもしてたんですけど、それに近いなって思って。そう、なんかね、それめっちゃ言われた印象から、なんか何回か言ってくれてるじゃん。そうなんですよ、はじめさんは YouTube 界の志村けんだと思ってますって、はい、何回か言ってくれてる。そう、なんかそういういろんなこうキャラもあって、うん、お姉さん、男の子が好きそうなのね。そうそう、もうやったりとか、まあ、一タレントとしてもめちゃくちゃ尊敬は今でもしてます。いや、そうだ、ありがとうございます。それをなんか動画見てるだけだったんで今までは、うん、それを一緒にやってきて間近で見てきて、やっぱすげえなって。本当に、いやマジで皆さんマジすごいこの人。いや本当に、いや本当に、いや本当に、いや、ジョーさん本当にありがとうございました。いや本当に、もうこちらこそ本当にお世話になりました。本当にノーバイオレンスボーイ。マジでいいやつだし、すごい気が配れて助かりました、本当に。惜しい人材を失うね、本当に。動画だからとかじゃなくて、裏でもみんなそう言ってます、本当に。娘が元気に育ってくれるといいね、健やかに。あ、そこまで。いや、ありがとうございます。いや、でもそのために辞めて移動するのが大きいから。そうですね。なんか、娘に将来こう、どういう風になってほしいというか、なんか、夢とかね、職業、わかんないけど、職業とか。娘になってほしい仕事か。うん、なんだろう、ダンサー。